ご視聴ありがとうございます。今回はフィギュア開封やっていきます。こちらになります。はい、アストラムデザインさんでオリジナルデザインアートコープ YD ルナっていうんですかね、今回はこちらを開封していきたいと思います。よかったら見ていてください。はい、ではですね、まずパッケージから見ていきましょう。こんな感じになってます。うん、まあまあよくありそうな感じっていうデザインでしょうか。で、サイドなんかには元イラストなんかも印刷されてます。で、海外メーカーさんなんですが、もうパッケージ後ろとかもですね、日本語一切書いてないですね。うん、なんだかちょっと珍しい気もします。はい、では開けていきましょう。で、これも本当今更感がすごいので、もしかしたら投稿しないかもなんですが、まあ一応しっかり撮っておこうと思います。特典とかですかね、ポストカードみたいなのも入ってました。では見ていきましょう。まずは台座ですね。うん、コンパクトなのがいい感じです。では本体に行きましょう。なんかポッパレーみたいな入り方ですね。あとビニールすごい薄いです。では台座に取り付けます。よし、で最後のビニールを外していきます。これでもう準備完了ですね。はい、完成しました。うん、超シンプル。まあでもそれがいいですよね。で、初購入メーカーさんになりますので、出来もどんな感じか非常に楽しみです。はい、ではですね、まずいつも通り全体をいろんな方向から見ていきたいと思います。こんな感じになってます。で、今回のフィギュアなんですが、すみません、結構前に発売されてます。今年の2月くらいですかね。で、私も5月くらいですかね、セールで買っちゃって放置状態だったんですよね。まあでもいろいろありまして、最近たくさん開封してまして、こちらのフィギュアも選ばせていただきました。で、まあ理由はとにかく飾りやすそうだったのと、あとアストラムデザインさんのフィギュア、開封したことがなかったので出来を見てみたいっていうのもありました。まあそんなわけで、うん、少なからず私のように、ま、気になるっていう方もいらっしゃるかと思いますので、結構前のフィギュアではあるんですが、よかったら最後まで見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。はい、ではですね、お次回して見ていきましょう。で、詳細も載せておきます。で、今回のこのアストラムデザインさんなんですが、中国のメーカーさんですかね。多分かなり新しいメーカーさんだと思います。フィギュアもすでに10体以上、まあ、発売予約されている状態ですが、うん、どれも全然わかりませんでした。まあ、S 様のイラストフィギュア化が多いかと思います。で、このフィギュアも YD さん、うん、読み方間違ってたら申し訳ないです。まあ、でもとにかく超有名 S 様のイラストのフィギュア化になってると思います。で、しかもこれシリーズ現状4弾まで決まってますかね。で、どれも全部マスク美人さんになってます。でも今回のこのルナしか発売にはなってないのと、で現状多分これもまだ買えると思います。これから集めるっていうのも可能ですので、まあ、よかったらいろいろ調べてみてください。はい、ではですね、お次各部、まあ、どんな感じか仕上がりを見ていきたいと思います。でもう発売からかなり経ってますので、静止画で、まあ、サクサクと見ていきたいと思います。で、まずお顔なんですが、まあほぼ見えないんですけど、プリントとかも細かくできてますし、あとしっかり光沢にもなってますね。うん、すごい良かったです。で、髪の毛のグラデーションも塗料の粗さとかもないですね。で、ハイライトの薄めだったりと、とても細かく塗られていると思います。で、肌もですね、テカリとかないどころか、もうほんとしっかりマットないい質感でした。で、このエナメルですとか、まあ、ビニール質のテカリ塗装の衣装っていうのもいいですよね。まあ、あまり近づけないのはごめんなさい。で、羽織っているジャケットも、ファスナーの点々の塗りですとか、あとプリント自体も普通に綺麗ですよ。
で影出ちゃってて分かりにくいんですが、しっかりシャドウのグラデーションにもなってます。で足はですね、まあ、タイツなのでこれもグラデになってますくらいしかないんですが、でも平らな面っていうのが多いんですが、その分目立ちそうな塗料のムラですとか粗さみたいなの、ほとんどなくて、これもとても綺麗にできてると思います。で靴がスニーカーみたいで、すいません、分かりづらいかと思いますが、紐ですとか、あと部分的には別の色になってたりと、塗り分けもとても細かかったです。このサイドのホロプリントみたいなのもかっこよかったですね。で最後台座ですが、上下の長さは少しありますが、左右はもうほんとコンパクト、でそしてシンプルなので、まあ、個人的にはこういうの飾りやすくて大好きです。はい、そんな感じでした。であとこのフィギュアなんですけど、マスクなしのヘッドパーツもついてくるんですよね。変えてみますね。はい、こんな感じになります。しっかりマスクを取っても美人さんでしたね。やっぱり品質も良さそうですね。もともと肌色も良かったですし、で唇のツヤの塗装ですとか、あとプリントで口の影までしっかり描かれてるんですね。とてもよくできてるんじゃないかなと思いました。でまあこっちもいいんですけどね、ただマスクっていうのがこのフィギュアのポイントになるかと思いますので、やっぱりマスク好きかなって感じもしちゃいます。皆様はどちらがお好みでしょうか。ぜひともコメントお待ちしております。はい、ではですね、動画でももう少し映しながら、少し喋って終わりにしたいと思います。どうでしたでしょうか。アストロムデザインさん、そしてこのマスク美女、個人的にはもう全然よくできてたと思いますし、また気になるフィギュアに関しては購入したいなと思いました。でまあ、なかなか日本のアニメとかゲームとかは出なそうなので、基本はいろんな絵師様のフィギュア化になるんじゃないかなと思います。まあでもフィギュア化するだけあって、絶対に誰かの性癖にぶっ刺さるだろうなっていう感じのフィギュアばかりでしたので、まあ、今後もアストロムデザインさん、しっかりチェックしていきたいなと思います。はい、でもしもですね、この動画見てくださってご興味持っていただいた方、注意喚起じゃないんですが、アマゾンでの買い物だけは本当に気をつけてください。偽物業者がすっごい多いです。意味不明な爆安価格で販売されてるんですが、まあ、本物は届かないと思いますので買わないように気をつけてください。でなんかやっぱり中国メーカーさんのフィギュアがそういった詐欺業者多い印象なんですよね。まあ、今後改善されればいいですが、今のところ、利用される方は本当に気をつけてください。はい、ということで、まあ、今回結構前に発売されたフィギュアの開封動画だったんですが、どうですかね、こういうのでも見てくださいますかね。需要あったらまた続けていきたいなと思います。もし感想などありましたらコメントもぜひぜひお待ちしております。はい、ではですね、そろそろ終わりにしたいと思います。いかがでしたでしょうか。この動画面白かったらぜひとも高評価ですとかチャンネル登録していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。はい、では以上になります。今回はアストラムデザインさんのマスク美少女フィギュアの開封動画でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。